こんにちは。フラクタル心理カウンセラーのようこです。この動画では潜在意識のコントロールの仕方をお教えしています。この動画は続きものですので、初めての方は第1回目から見ることをお勧めします。再生リストの潜在意識コントロール教室をクリックしてください。お急ぎの方は最初の4本の基本講座をご覧くださいね。さて、今までいろいろと学んできましたね。でも、なかなかしっかりと頭に入っていないかもしれないし、理解が浅いかもしれません。ですから、繰り返し学んでいきましょう。1回目から4回目は基本講座でした。そして、5回目から20回目の内容が1年生の内容だとしたら、21回目からの動画は2年生用の内容です。ここからはもう少し詳しく説明していきますね。今日のテーマは別の自分の見つけ方です。皆さんは第1回目の動画で潜在意識にはたくさんの自分があるというのを学びましたね。それにちゃんと気づいていますか？今まではインナーチャイルドと現在の大人の自分という2つに分けて考えていましたが、もう少し詳しく見てみましょう。一番わかりやすいのは自分の望みを見ることです。例えばこんな望みがあるとしましょう。1、恋人が欲しい。2、一人で好きなことをして時間を過ごしたい。3、起業して自分でバリバリ稼ぎたい。こんな望みを同時に思っているときは、そう思っている別の自分が3人いて、それぞれの望みを言っているのだと思ってください。でも、これはうまくいきませんよね。恋人が欲しいという自分は、一人でいたいわけではないですね。相手と同じ時間を過ごすわけですから、時には自分のしたいことよりも、相手に合わせることもあるでしょう。ですから、2番は叶いません。そして、一人で仕事をバリバリするよりも、恋人と一緒にいる時間の方がいいと思っているでしょうから、3番も無理かもしれません。では、2番を望んでいる時には、どうなりますか？もちろん、恋人は邪魔になります。また、仕事で頑張るというのも、フリーランスならば何とかなりますが、それ以上の規模となると、いろいろな人と交渉したり、責任を取ったりするのは面倒だと感じるでしょう。ということで、1番と3番は叶いません。3番を望んでいるときはどうでしょうか。恋人は欲しいかもしれませんが、それに費やす時間が惜しいと思うかもしれませんし、一人で好きなことをしていたら、事業はうまくいかないというのもわかっています。ということで、1番も2番も叶いませんね。これらの望みは、異なる自分が考えているから、相入れないんですね。もちろん、頑張って何とかすれば、3つとも叶う可能性がないこともありませんが、結局のところ、一つ一つにかける時間を3分の1にしているだけですね。ですから、一つに集中する時よりも成功する日は遅いし、成功しても満足感は低いでしょう。つまり、あなたが何かの望みを叶えたい時には、その望みを並べてみて、優先順位をつけ、一つ一つ叶えるようにした方が効率が良いです。でも、そう聞くと、心の中ではモヤモヤしませんか？え、そんなの嫌。全部一緒に欲しい。なんとかならないの？と思うかもしれません。それが、今あなたが一番直さなくてはいけないインナーチャイルドです。インナーチャイルドは理屈よりも感情で考えます。欲しいものは欲しいとしか考えません。だから、結局どれもちゃんと選べなくて、ただズルズルと時間だけが過ぎる、ということになります。こうして、直すべきインナーチャイルドを見つけて、5つの対話で直していってくださいね。まだ、そうしたくない時には、アファメーションをおすすめします。私は望みに優先順位をつけて、一つ一つ成し遂げる。このように言い続けると、そのうちに決意できるようになりますよ。